新藤辰巳のゴミラジオ。はい、キャンデー新藤辰巳のゴミラジオ始まりました。バカよあなたは新藤辰巳です。今回はザ・ W2020 年のファイナリスト決勝に進出しましたスパイクさんについてお話しできればと思います。ね、毎年スパイクさんは割と準決勝まで惜しいところまで行くんですけど、惜しくも決勝は逃すというところで、やっと決勝に行けたということで、今回はねどうなるのかという期待が寄せられておりましてね。で、やっぱスパイクさんは今年 M1 グランプリ出てないんすよ。だから M1 グランプリっていうもう漫才を捨ててまでザ・ W にかけてたんじゃないかなっていう、本当に本気だったんだろうなっていう感じですよね。で、去年2019年までずーっと M1 グランプリは出てたんですよ。ずっと2回戦敗退ぐらい。だからちょっと結果が出ないので、一回 M1 からは頭離して、得意のコントで勝負しよう。まあ、スパイクさんってコント師なんですね。だから、キングオブコントは出てて、まあ今年の2020は準々決勝まで進出されているんですけどもね。で、そのネタか、なんかわかりませんけど、それのを多分ザ・ W でやられて、まあ決勝に進むと。いうので、多分本当にスパイクさんはかけてたんじゃないかなと。思います。で、ネタの公式も非常にね、テレビ映えのある、テレビでも受けそうな、そんなネタをやっていたので、受けとしては、本当にトップ受けかって言ったら、受けてはいたんですけど、トップ受けには入ってないです。でも結構受けてました。その横並びの人たちを差し置いて決勝に上がった理由、それは多分、決勝で受けそうだなっていう印象の強い構成だったところにあるんじゃないかなと。もちろんスパイクさんいつも今度面白いですから、ああ、今年も行きそうだなとか、去年もね、ちょっと思いましたけど、でもどうなんだろうという。その周りを全部巻き込んで、もうトップという状態じゃないけど、結構80点ぐらい？うまくいけば決勝行くのかなっていうところの感じが結構続いたと思うんですね。でも今年は決勝で結構このネタやったらいけんじゃないのっていうのをやっておられたので、多分評価につながったんじゃないかなっていう印象はあります。だから伊達に M1 グランプリ今年参戦しなかったっていうのは、その分にザ・ W に時間を費やしたっていうことでもあるので、ちゃんと結果につながったということなのかなと思いますけどね。まあスパイクのね、小川さんなんかね、可愛すぎる女芸人さんということでもね、結構知名度高いですけどもね、トレンディエンジェルの高橋さんにね、セクハラされたりとかいうのをね、まあ、言ったりとかしておりますし、で、吉本坂でもね、センターを務めて、ちょっとそこを遠慮したのがちょっとね、悪口書かれてる時もありましたよね。なんで、そのセンターになったんだ、枕営業でもしたのか、みたいなね。いやいや、単純にすごい可愛いし、見栄え、になるし、リーダーっぽいでしょっていうところで多分なったと思うんですけども、まあ、ネタ見そねみなのか、変な性格の悪い人がいろいろね、ネタで書いたりとかされておりましたけど、で、やっぱり今回スパイクさんね、すべてをかけた、この状態、ね、どうなるのかっていうことでね、多分というかね、結成が2008年ですので、M1 グランプリも別に今年が最後でもないわけで、2008年結成といえばね、バカよあなたの結成 年と一緒ですので、まあ2、3年はまだありますので、とりあえずザ・ W を先に行こうっていうのが、多分彼女らの考えと戦略だったんじゃないのかなっていう。これ難しいよね、普通に活動してて、ザ・ W とか、キングオブコントが出たら、M1 出ないのとかいう話とかも出てたりとかさ、M1 が一番評価されやすいんだから M1 出ればいいんじゃないのと、もちろんそうなんです、その考えは間違いじゃないんですけども、自分らが何が強いか、自分らが何で評価されやすいかっていうところに注目ポイントを置いて、その時間を普段より多く取ることによって決勝の可能性が出るんじゃないかっていう戦略のもとで M1 を出なかったんでところだとは思うので、このやり方非常に正しいのでね。周りのバカな人がね、R1 出なかったらなんで R1 出ないのとか、M1 でなんで M1 出ないと、もちろんね、できるだけ出たりとか、時間があんだったら全部出ろってなもんだけど、他のいろんなことにね、時間を費やして、どうしても時間が足りなくなった場合は、どこを削るかっていう作業にどうしてもなってきますからね。動けなくなっちゃいますからね。全部やったら、全部が薄くなったりとかしたら。
だから芸人さんもね、どうしても一番頑張りたいもので、そこで評価されたい場合は、他に、時間を作らなければ、それが、毎年準決勝とか言ってる方は、それを一個超えれなかったかもしれない。同じ努力量だと同じ発想のものしかずっと出なかった。それを超えるにはさらに努力する必要があるから、その分の時間をどこで費やすのってなった時に、まあ、スパイクさんの場合は M1 を削ることというところだったとは思うんですけど、これはすごく見習うべきポイントじゃないのかなと思います。まあ、もちろんね、賢いし、まあ、できる方なんで、それができたっていうのでね、単純にね、大して何もできない人がね、急に M1 出ずにね、キングオブコントで頑張るっつって、その実はね、一回戦落ちになって、結局なんで M1 出なかったのなんてね、努力の、影も形も伝わらないで終わるなんて人も多分いるとは思いますけどね、それだとしても、いろいろ戦略を練ってやることってのは、俺は素晴らしいことだと思うので、まあ、周りに伝わらないんじゃなくて、自分がどうあるか、どう戦略を持ってやっていくかっていうことだけなので、周りが何を言おうが関係ないと思う、自分の人生なのでね、だからこういうスパイクさんみたいなやり方っていうのも一個のやり方とすごくなんかしっかりして成立してるんじゃないかなとは思いますね。まあ過去にはね、パワープリンとかも出てましたね。いや見てましたよ、パワープリン。スパイクさんがレギュラーになって、わあついにスパイクさん売れるかってなったけどね。まあちょくちょくテレビで見れたりとかね、いろは日通りで小川さんがね出演されたりとかする時もありましたけども、まあ今も出演されてたりとかしますけども、まだそこまでね、メディア進出がガッと来てないんでね、ここでね、ザ・ W で、今年のザ・ W ね、決勝に行くだけでみんな仕事が増えるみたいな、M1 現象ぐらいになってくれればいいよね。そのぐらいね、メンツがすごくいいし、質の高いネタをみんなやってると思うんですよね。だからこれをきっかけに、M1 かザ・ W かみたいなね、この2極と両方この張り合う、どっちが強いんだ、どっちが上だみたいになってくれば、この張り合った時点でもう女芸人の方が面白いってなりますから、そうなってほしいなっていうのはちょっとね、願いでありますね。逆転現象ですよ。M1 に並んだ瞬間、もう女芸人さんの方が面白いってなるので、もう、市場の文化、すべて逆転すると思いますね。そしたらね、M1 で男ばっかりっていうのを、そもそも、それが古臭いって見えるようになって、半分以上女芸人さんの漫才師さんが入ったりとかすることもありかもしれないしね。そうじゃなくても今回ね、漫才師の方が多いんですよね。煮干し岩井さんとかね、小田上田さんも片方漫才でした。煮干し岩井さんはコント漫才で漫才です。ね。マチンバナナさんも漫才、ベニショウさんも漫才、ボルジューカさんも漫才、エマスさんも漫才っていうね、漫才が非常に多かったですね。だコントと漫才が半々ぐらいですかね。まあ不思議な高い大会ですよね、これもね。本当に今年のね、今年のというか、一年一年、マジで、ザ・ W、評価上がってますよね。マジで。2001年、2002はちょっと悔しかったっすね。苦言を言う人がちょっと多かったんで、まあ全部僕はその苦言言ってる人苦言言ったりとかして、逆にちょっとヤフーニュースに載っちゃったこと何回かありましたけど、まあそれがいいのか悪いのかはまたさておきね。最近ではね、あまりそういうことを言う人もいなかったし、今年なんだったら決勝始まる前から、ちょっと今年のザ・ W はすごい楽しみだなとか、今年のザ・ W すげえ面白そうじゃないとか、で実際面白そうなメンツとネタの質とテレビの活躍のある人とかも出てますし、で劇場受けの強い人、テレビ受けの強い人、またそれ以外の人とか、こんなんな、何やるか、ピンもあったらコンビもあるし、漫才もあったらコントもあると。こんなんで、ね、勝敗どうやってつけんのみたいなね。人数も一人二人三人なんてね。これ面白いのがね、初年度、リュリアンレトリーバーでしょ？二年目、阿佐ヶ谷姉妹。これ三年目、三時のヒロインなんですよ。どう、これ、一人、ピンが優勝して、コンビが優勝して、トリオが優勝してるんですよ。で、次優勝するのは4人組じゃないのかっていうね。この規則で行くとね。で、ボル塾優勝候補とか言われてるみたいなね。ちょっとありますけども。その都市伝説じゃないけどね。それに乗っ取ると普通にボル塾優勝ですけど、そこはね、なぎ倒して行っていただきたいなっていうのもあるのと、まあ単純に決勝に出るだけで、あ、こいつら面白いっていうのでね、他のネタ番組とかもね、他のバラエティ番組とか呼ばれるような、そんな敷居の高い、ネタ番組になればね、まだね、ザ・ W 参加してない女芸人さんとかまだ何組もいるんですよ。だからその人たちもね、いや出たいとか、ある程度ベテランの人も出たい、ちょっと周りの目関係なく出ようってなるような、そんないい賞レースになってほしいなってのはね、
今回非常に思いました。っていうのでね、スパイクさんもね、こんだけの熱量を持って参戦してるっていうことが非常に嬉しいというか、嬉しいって俺の大会じゃないけどね、なんかかっこいいなっていうのを思って、ちょっと決勝楽しみしておりますということでございました。以上、新藤夏実のゴミラジオでした。